うん。久しぶりに私の遊び場に来ました。野外撮影スタジオ、全く機能しておりません。ですね、もう7、8ヶ月来てないんじゃないかな。半年以上来てないです。まあ、覚悟はしておりましたけど、まあ悲惨な状況ですね。結構大きくなっていったパパイヤも、もう寿命なのかな、そろそろこれは。もう切り倒した方がいいのかもしれないですね。これはドラゴンフルーツです。ドラゴンフルーツ、結構大きくなってきたね。実はね、何個かなったんだけど、僕が取りに来てないんで、そのまま腐って落ちたのか、鳥が食べたか、どっちかわかんないですけど。パパイヤもね、なんかカラスがね、もうターゲットにされちゃってるんで、網をかぶせようがどうしようがね、網外してでも食べちゃうんで、もう、手がつけられない。もう雑草だらけです。ほら、もうそこら中にレモングラスが、これ、ススキじゃないです。レモングラスです。今日これも全部引っこ抜いて捨てなきゃいけないですね。で、変わったのが、隣の方がね、ここ、隣竹林だったんですけど、なんか、綺麗に刈り取って、まあそれでもまたね、生えてきてますけど、向こうがスカスカに見えちゃってるんで、まあ綺麗にしてくれたんでありがたいんですけど、なんか見えすぎちゃうんで、何かしら植えようかなと思います。今日は天気いいんでね、作業する前に竿を一本投げときますかね。釣りに来たんじゃないですよ。作業に来たんです。さあ、作業をやりましょうかね。釜を忘れたんでね、車にこれがたまたま入ってたんで、あんまりもう切れ味は錆びてね、切れるかどうかわかんないけど、これで。あとはつるはしで頑張りましょう。よし。
ランチです。お昼です。久々だね。久々だねってさっきも言ってるけど、7、8ヶ月ぶりに来てます。もう雑草の生命力、自然の力ってすごいですよね。もう枝を折っちゃいかん、どうのこうのって細かいことね、言っている人たちにね、見せてあげたいよ。どんだけすごいのか、自然の力って。そのすんごい力強い自然をぶっ壊すほどの、自然破壊自然破壊ってどんなことかっていうのをね、学んでほしいですよね。大規模なね、やっぱり工事だよね。護岸工事とか、あとは農薬ですよね。で、山の切り崩し、これはもう一庶民がねできる自然破壊ではないので、これはね、もう権力者の皆さんがやっていることですから。だからね、自然破壊ってどういうことかっていうのをね、皆さんちゃんと知るべきですね。子供がちょっとね、例えば山の中入って小屋を作って遊んだりとかね、枝ボキボキ折ってね、ああやって作ってね、それを自然破壊って言うんだったらね、全くお門違いですからね。と、最初からちょっとまた難しい話を、めんどくさい話をしておりますが。ということで、ランチでございます。さあ、大丈夫だっしょう。これはブルーチーズですね。嫌いな人はゲって感じだろうけど、僕は大好きなんでね。これにだな、ピザ用のチーズをどっと乗っけて、
いしょ。絶対うまいだろうこれは。よし、さていただきます。よし、どうですか。高カロリー、体に悪そう。どうだろう。